体と心を整える専門家、小鉄です。春先になると花粉症でお困りの方も多いと思います。くしゃみや鼻水、もう涙がたくさん出て、もう目がかゆいやら頭痛で何も手につかないほどになる方も多いですよね。これ杉などの花粉によって生じた過剰なアレルギー反応が体に起きることが原因と言われています。症状がひどい場合は、くしゃみが出るなら肋骨のあたり、また鼻水なら首から後頭部にかけて蒸しタオルを押されると、それぞれの部位のこの硬くなっているのが緩んで症状も楽になります。